どうもブロです。今回は内ダイヤフラムの溶接をしていきます。溶接機は VR 使います。この溶接機すごいんですよ。波形制御いじれば大変の溶接機に似せれるみたいです。今度やってみるんで調整の仕方投稿しますね。話戻りますが、この動画を最後まで見ていただけたら鉄骨構造のこと、パスカン温度、入熱について、そして内ダイヤを溶接する上で注意することやうまくつけるコツを学べます。概要欄に目次作ってあるので見たいところから見れるようにしてあります。全部見てほしいですけどね。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。服装もフル装備で溶接していきます。まず内ダイヤフラムとは何か説明しますね。前回の溶接ロボットの動画で紹介させていただいたサイコロの溶接あるじゃないですか。図の中央がサイコロ、このサイコロにブラケットと呼ばれるエッジコーがついたらコアという部品になり、コアを柱シャフトに絵の通り合体させて鉄骨の柱が完成します。絵を見ていただいたら分かりますが、ブラケットが必ずダイヤに対して通っていることが分かりますよね。左のブラケットは右のブラケットに対してサイズが小さく、下の通しダイヤに達していないのが分かります。このような場合、構造的に内ダイヤフラムを入れるというのが一般的な構造です。で、溶接するときに溶接工は確認しなくてはいけないことがあります。まずは板厚は何ミリあるのか、溶接をしたら変形するのか確認します。そしてこの溶接材料の材質は何かを知らなくてはいけません。この材質は SN490B なので、本来溶接工に分かるように黄色2本線を溶接材料に書いてなくてはいけません。線が書かれていないので自分で材質名書きました。なぜ材質を理解してないといけないのかを話すと長くなるのですが、パスカン温度と入熱というものが関わってきます。あまりよくわからないで溶接している方が多いので、この動画で学んでください。それではまず説明します。説明は音読くんというナレーションに任せます。それではどうぞ。パスとは支点から終点までの1回の溶接作業のこと、つまり端から端まで溶接すること。一度走れば1パス、2度走れば2パスとなります。パスカンとはその名の通りパスカンの温度、つまり溶接を行い、次の溶接を行う直前の温度のことです。鉄骨には材質によりパスカン温度は摂氏350度でやってください、摂氏250度でやってくださいという指示が必ずあります。それに合わせた規格の溶接ワイヤーも使用しなくてはいけません。なぜか、理由は熱を入れすぎると、もともと持っている鉄の性能が損なわれてしまうからです。熱を入れすぎることで硬くなりすぎて、迅性がなくなるので破断しやすくなってしまいます。パスカン温度を無視することはかなり危険な行為になりかねません。それで温度目安の摂氏350度と摂氏250度の温度チョークを使い管理します。パスカン温度350度で行う場合は350度の温度チョークを母材に当て溶けるか溶けないかを確認します。溶けた場合は他のところ溶接し、インターバルを取りながら溶接していきます。続いて入熱について話していきます。入熱とは、外部から溶接部に与えられる熱量のことで、溶接電流×電圧を溶接する速度で割ると計算することができます。簡単に言えば、端から端までものすごい高い電流で長い時間溶接するなってこと。電流高くしすぎて長い時間溶接するってことは、溶融金属の冷却速度が小さくなり、強度、迅性が低下します。このことが原因の一つでもあるのですが、阪神・淡路大震災では多くの鉄骨が崩壊したみたいですね。具体的にどのくらいの電流で、どのくらいの速度でやったら良いのかは、それぞれの会社で速度測定してるはずです。間違いないのは、電流 300A から 320A、電圧 33V から 37V の範囲。リード幅は 20mm 以内で収まるように溶接したら入熱は問題ない。それに合わせて板厚ごとに積層図を作り、それに合わせてみんなが溶接できれば管理体制は問題ないでしょう。それでは本編に戻ります。490を溶接する場合は YGW18 の溶接ワイヤーを使用しなければパスカン温度350度でできません。250度でやると作業効率悪いんで
入熱量は 40kJ 以下。入熱量はデータで出してあるので、板圧ごとの積層図通りにやれば問題なし。ルートギャップは 6mm で電流値は下に出てますね。それで貝先をこのまま埋めてしまうと、貝先側に熱で倒れてきてしまいます。対策の一つとして変形防止に高速板を取り付ける方法があります。この板は現場で外してきたエレクションピースです。高さのある鉄骨を立てる場合、あまり長い柱はトレーラーで運べないので、柱を何分割にしないといけないのですが、そのジョイント部で使う板ですね。こんな感じで取り付けます。溶接中剥がれないようにしっかりつけます。変形が少なく済む場合は、このようにロボットを使って溶接することもあります。ロボットの溶接はあまり上手とは言えないですね。タブはそのうちの FW32H を使います。タブは端部をきれいにつけるために取り付けます。仕事によっては AW 検定の ET を持っていないとタブが使用できない場合があります。パスカン温度のことを考えると数個並べてやる方が効率が良いです。通常は対面で溶接し、冷やしながら他のダイヤを溶接したりします。一気にやると熱で前掛け焼けて一発でダメになります。夏にはマジでやりたくないです。それではスタートの仕方を説明します。このタブのタブ長は 3mm あります。タブ長とは少し形がへこんでるのが分かりますよね。その部分をタブ長と言います。狙い位置としましては、タブ長の一番奥から初期クレーターで狙い、出た瞬間に本電流に切り替えます。ワイヤーは斜めにカットするとスタートしやすいです。初期クレーターを使う理由は、いきなり高い電流で溶接しようとするとパンパンパンとワイヤーが弾きやすくなり、スタート失敗する確率が高くなるからです。それでは溶接していきます。初期でスタートし、すぐ本電流に切り替える。基本実四角の下向きと同じ運棒になります。見ていない方は概要欄から見てください。狙い位置は画像を確認してください。大電流なので小電流より溶接速度を速めないとプールがワイヤーより先行しやすくなるので注意。3mm くらい盛るのが理想でしょうか。テンポよくウィービングします。高速板まで到達したら無理のないくらいにワイヤーを突っ込むと次のパスが溶接しやすくなります。中断時はすぐやめます。あまり長くクレーター処理をすると最終的に真ん中が高くなりすぎるからです。ワイヤーの先が赤いうちにスタートするとスタート失敗リスクを減らせるためすぐに溶接を始めます。右利きの人はこちらの向きがやりにくく感じますが、練習するしかありません。なるべく最初に行った統治角度と溶接速度を意識します。大電流はワイヤー突き出し長さは 25mm を保ちます。大電流で突き出し長さを短くしすぎるとアークが不安定になるので注意。炭酸ガス流量は25リッターまで上げます。上げないとブローホールのリスクが高まります。最初に中断したクレーターにアークを当て、割れピットが入らない程度にクレーター処理をします。タブがずれてました。溶接あるあるです。次にパスカン温度を測ります。まあこの時点でこういうことはないのですが、一応やります。計測位置は貝先から等ミリ離れた位置の中央部で当てます。溶けませんね。溶けたら煙出ます。それでは2パス目いきます。スタートするときはスラグがついていない場所を探し、あればそこからスタートします。なければ1パス目の上の内ダイヤの貝先かコラム側の壁側からスタートするとすんなりスタートができます。それが嫌ならスラグを取れば間違いなくスタートしやすいです。1パス目と同様にプールが先行しないようにアークで溶接の際を狙っていきます。1パス目と要領は同じです。高速板付近はワイヤー突き出し長さが長くなりやすいので注意しましょう。こんなとこでブローホールしたらとんでもないことになります。ガウジングでハツルハメになり火だるまになります。細心の注意を払いましょう。
中断したらすぐさまスタートします。こっちのパスも同じ要領で溶接していきます。ちなみに映像の光は見ても問題ありませんが、光に敏感な方は注意してください。1パス目と同様に中断したクレーター部分をアークで狙い、クレーター処理します。温度チョークを当ててもまだ溶けないので3パス目いきます。同じ要領でスタートし、2パス目の溶接の際を溶かしていきます。ウィービング速度はこのくらいですね。高速板が邪魔ですが、ワイヤー突き出し長さ 25mm を保ちながらしっかりウィービングし、際を溶かします。すぐにスタートします。ワイヤーの先が冷えてしまうとスタートしにくくなるので、作業性を考えると早くやった方がいいです。このように時短になることを積み重ねることで、他の人より仕事が早くできるようになります。あと遮光ガラスは僕は10番使ってます。11番でもいいのですが、スパッとついてくると10番より見えにくくなってしまうので、あと AW 受ける方はこのように真ん中に高速板がある場合は練習だと思って意識するといいと思います。写真が AW 検定という資格の5つあるうちの1つです。映像をもう少し見やすくなるようにカメラ購入検討してます。話戻りますが、3パス目終わりましたら次からパスを分けて溶接していきます。クレーター割れ、ピットにならない程度に処理します。そろそろ350度超えていきます。煙出ますね。やったらダメです。スラグも溜まってるのでジェットかけます。これやるだけで結構冷えるんですよね。冷えたんで4パス目やります。端部にスラグが溜まっているので、コラムの壁側にワイヤーを当てスタートします。スラグを取った場所からスタートし、バックステップで端部溶かしてもいいです。バックステップとは後戻り法のことです。画像の位置を溶かしますが、少しだけビードが3パス目の半分くらい被るようにビービングします。素早くスタートします。最初と同じ要領で溶接します。ビードが3パス目の真ん中くらいになるならストリンガーで進んで大丈夫です。クレーターまでアークで狙い、映像のように処理してください。パス間測ってみます。大丈夫なので5パス目いきます。真ん中が端より若干へこんでいたので真ん中からスタートします。その時の状況でタブ側からスタートするか真ん中からスタートするか決めてください。中間層は熱が入っているので欠陥になりにくいです。最終的に高さを端から端まで揃えるには1パスごとに高さを確認し調節することが大事です。慣れていない方は端部真ん中の高速板の部分のビードが高くなり、端部から高速板の中央部分がへこんだ溶接になってしまいます。その理由はタブ側から説明するとスタートのもたつきが原因。高速板部分が膨れ上がるのはやりにくくてスピードが遅い。クレーター処理時間が長すぎるのが原因です。対策としてその部分を改善するのと真ん中部分を溶接するときに少しだけゆっくり溶接する意識でやってみてください。溶接って意識するだけでビードに出ます。こんなことばっかり考えてたらですね、他の人のビード見てたら何考えてるか分かってきます。ワンピースの見聞色の覇気でしょうか。
真ん中からスタートしているのでボコッとなってますが、アークでしっかり溶かせば問題ありません。パスカン測ります。ダメですね。インターバルが必要です。またジェットかけるか他の場所溶接しながらインターバル取ります。チョークが溶けなくなったら6パス目いきます。端部から5ミリ離れた場所から初期クレーターでスタートし、バックステップでタブ側を本電流で狙います。画面左上の狙い位置を狙いながら4層目のビードの半分くらいかぶるように溶接していきます。ノズルの清掃は映像にはありませんが、まめに清掃してください。高電流はスパッタがノズルにつきやすいので、スパッタ付着防止剤もまめにつけましょう。ディップタイプはあまりつけすぎると内部血管になる恐れがあるので、ノズルを遠ミリくらい刺すぐらいにしといた方が間違いないです。ワイヤーに防止剤がついたらワイヤーカットしてくださいと確か説明書に書いてありました。言い忘れましたが、5パス目を行うときは解析 0.5 から1ミリ残すように溶接してください。最終層をきれいにつけるためにとても大事なことなんで、パスカンまた測ってます。まだダメですね。冷えればこのままやっても電流高いのでスラグ取らなくても大丈夫ですが、1箇所でやってるので冷ます目的も含めジェットかけます。タブに当てないように気をつけます。温度下がったんで最終層を始めます。最終パスは残した貝先を目印にアークで貝先に1ミリくらい触れるように僕は溶接してます。ウィービングするときはビードが中央部より超えるように溶接します。最終パスを溶接するときに7パス目の頂点までかぶすときれいにつくんですが、最後の見た目が7パス目と8パス目が均等な幅になっていると見た目がいいので、7パス目は中央部より超えるくらいに溶接すると良いです。すぐにスタートします。同じ要領で溶接していきます。大電流はアークが大きくプールが広がりやすいので、自分が思っているより振らなくても幅が出せますよね。プールが同じ形でついてきていると一定の速度でやれている証拠なので、溶接速度がつかめない方は要チェックです。クレーター処理に注目してください。へこんだクレーターを大電流でかぶしてから映像のように最終パスの場所でクレーター処理をすると下のパスのクレーターをなくせます。真ん中こんな感じでやるとクレーター消せます。温度超えてますね。インターバル取って最終パスいきます。最終パスは7パス目の頂点までかぶせます。ウィービングした時に光の加減で見えたり見えなくなったりする場合があります。なので保険としてコラムの壁側から7パス目の頂点がどのくらい距離があるのか計算しておくと良いでしょう。計算しつつアークの大きさも頭にイメージしながら溶接するといいかもしれません。あとはプールの幅を意識しながら一定にできるように練習しましょう。すぐにスタートします。反対側も同じ要領で行います。クレーター処理時間は映像を参考にしてみてください。処理時間が短すぎるとクレーターがへこむので注意。
もう少し最終パス下までかぶせた方が良かったですね。あとは高速板外して完成です。ご視聴ありがとうございました。久しぶりにやったら下手くそになってました。溶接は難しい。今回のやり方は僕の独学ですが、少しでも参考になった方がいれば幸いです。次回はコアの溶接をやっていきたいと思います。綺麗につけるコツを話します。